エスプレッソアディクティック権利裏ウェルズアレクス・ハリウッドイミニタ。アニョハセヨヨロブオレマニヨネチョノアレクス・ハリウッドイミニタ。夢、現実へのイマジネーションか。はい、本日は A Life of A アレックス・ハリウッド。あなたにとっての夢、願望、それをイマジネーションして現実化するには、本当にね、ちょっと私のたわいでもない話なんですけど、先週、ちょっと私は、アクエリアスなんですけどね、いろいろちょっと占っていただいたところ、そう、なんと6月の終わり頃、End of June、なんかね、ソウルメイト、ツインソウルとのすごい出会いがあるとのことで、ちょっと期待はしてるんですけどね、ピンときたのは韓国人。そして、2、3日前かな、私の仕事関係の人からの紹介で、なんと来週、紹介したい人がいるっていうことで、なんとね、その方は韓国人でした。どうなっちゃうのかな、ちょっとなんかワクワクドキドキするんですけど、それはね、恋愛だけじゃなくってビジネスにつなげたくって。で、その方はぶち上げた話、韓流とコネクションもあり、女優さんとか俳優、韓国のね、ちょっとアーティストのコネクションを持っている方で、もちろん医療もコネクションがあります。なので、なんかこれで運命が大きく変わるのかもしれないというね、予感ね、その願望のね、なんていうか、こうイマジネーションか、どうしていこうかなっていうことで、もうワクワクしてます。で、さっきね、私はちょっとそういった上から降りてくる言葉というのがあって、ちょっとサイキックなんです、昔から。で、なんかこう予知夢とか、来世だったりで夢を見いることが多いかな。その夢というのはね、現実化に向かうことが多くって、で、ちょっと不思議な夢もいくつか見ていて、で、ずっとね、私はね、シャイニーのね、キム・ジョンヒョンとのね、ある出会いがあったりとか、彼とのことをね、強く思っていると、いろいろね、そこからね、インプットアウトプット、いろんなことがぐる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 してきちゃって、韓国とのつながりというのがね、彼が導いてくれてるんだと思うんですね。で、とても不思議なんですけどね、そう、とにかく来週かな、その韓国の方とちょっとお会いしてこようかなと思ってるんですけど、それがどうつながるか、私が韓国に向けてどういうつながりを持ち、これからビジネス化していくかなどね、ちょっとね、楽しみです。はい、そう、いかがでしたか皆様。あなたにとっての夢、願望、イマジネーションか、何か気になることをインプットしてくる、降りてくることなどをね、書いてみたりとか、そこからイメージして起こることっていうのは、きっと何か意味があることでもあり、ヒントをね、与えてくれると思う。なので、皆さんまたね、報告します。 OK、 アニョヘ、キセイ、 OK、 バイバイ、 Have a good one、 バイバイ。